2023年5月16日から31日までの獅子座さんのリーディングを行います。今回のリーディングはこちらの5つのカードデッキを通しましてメッセージを受け取ってまいります。それではシャッフルいたします。5月16日から31日までの獅子座さんのリーディングを行います。まずこちらに牡牛座新月のカードを繁栄がその先にありますというメッセージが書かれてますが、このカード4月から6月のリーディングでも出ていて、この4月から6月の獅子座さんのメインテーマになると思うんですけれども、この時期は特に5月20日がこの牡牛座新月ということもあって、その先にある繁栄というのをぼんやりとではなく、しっかりと視界に捉えることができて、中には掴み始める方もいると思うんですが、その先にある繁栄というのを実感できる時になると思います。こちらにマテリアルペンタクルのエースが出ておりまして、一つ上の段階にステップアップしていく。今までの経験や積み重ねが土台にあることだと思うんですけれども、お仕事で言うと、今までのあなたが評価されて、やりがいのあるプロジェクトの担当になる。あなたがより評価されていくお仕事の担当になる。その評価というのを、ご出世や昇給として、この時受け取っていく方もいれば、それを約束されて、この新しいお仕事が始まる。中には転職される方もいるかもしれないんですが、この時始まっていく新しいお仕事というのが、あなたの生活をより豊かにしていく。お金も良くなると思うんですけれども、それよりも人間関係が良くなっていく。それはそのステップアップしていった先で、新しい恋人に出会うということもあると思いますし、このステップアップしたあなたにふさわしい人間関係を引き寄せていく。ですので、このステップアップしていくというのは、勉強でステップアップしていくとか、趣味で取り組んでいることでステップアップしていくということもあると思いますが、今まで人間関係で苦しんでいた方の場合は、あなたがステップアップしていくことによって、あなたにふさわしい出会いを引き寄せていくって言われています。こちらにエンプレスも出ておりまして、とても愛に恵まれる時でもあって、それはあなたの深い愛を受け止めてくれる人に出会うということでもあり、あなたに愛を返してくれる人に出会う。一緒にいることによって何かが生まれていく。それはアイディアが生まれる。たとえそのアイディアというのが、あなたが一人でいる時に浮かんだものだったとしても、それを誰かと共有することによって、作品が生まれていったり、お仕事が生まれていったり、それがお金に、この繁栄につながっていく可能性高いと思います。そしてこの時は、この生み出すエネルギーが強いので、その生み出すものはアイデアだけに限らず、この時恋人との関係、パートナーとの関係がステップアップしていく方もいると思うので、その場合は結婚をする、妊娠をするなど、お二人の関係が次のステージに入ることによって、この繁栄の時を迎えていく。あとこの生み出すというのは、ただ生み出すだけではなく、その生み出したものを愛を持って育てていくというイメージが強いので、アイデアを生み出して、それを育てて、お仕事にしていく、作品にしていく、お金にしていくという場合もあれば、中にはお仕事にされている方もいるかもしれませんが、
家庭菜園で野菜や果物を育てる、もしくはお花を育てる、趣味やお仕事で創作をする、勉強でも生み出して育てるというイメージが強いので、何か新しいことの研究を始めるとか、論文を書く、そういった生み出して愛を持って育てていくということが、この繁栄につながっていくって言われています。そしてその生み出して愛を持って育てていきたいというものに出会うことによって、この繁栄がその先にあるという手応えをつかむ方は多いと思うんですけれども、実際それを掴んだだけで、この繁栄を手に入れていく方いらっしゃると思います。それだけあなたにぴったりなもの、ぴったりな人、その方に出会うまで、それを始めるまで、紆余曲折あった方もいらっしゃると思うんですけれども、その甲斐あって確かなものを掴んでいく。そしてその紆余曲折というのも、こちらにソードの8とミュールのカードが出ておりまして、それまでこのあなたが始めたいって思うようなことを阻むような環境にいたとか、それを反対する人がいたという可能性があるのかなって思ったんですけれども、例えば、あなたが始めたいって思っていたようなことに対して、絶対そんなの無理だってあなたに言うような人が周りにいたりとか、もしかしたらその環境に慣れすぎていて、自分でそんなのは無理だって、自分で自分の可能性を閉じ込めていた方もいるかもしれないんですが、例えば、やりがいがあって、あなたの能力が活かせる新しいお仕事の担当になることによって、自然と自分を閉じ込めていた檻から解放されていくということもあると思いますし、このステップアップして、勉強でも趣味でも上のクラスに昇級したことによって、この繁栄につながっていくあなたの才能が花開いていく、子羊のカードも出ているということで、この繁栄につながる新しいステージに入っていくことに、あなた自身が変化していくことに関して、臆病になっていた方もいるかもしれないんですが、例えば、この時期恋愛が始まる方の場合は、過去の恋愛や結婚で傷ついた経験があって、なかなか次の恋愛に進めなかったとか、それはお仕事でも言えて、ブランクの期間が長いという方もいるかもしれないんですが、この時始まっていく新しいことというのは、今までのあなたの経験を活かせる、あなた自身を活かせる、そして前回までチャリオットが出続けていたというのも、この大牛座新月のカードが4月から6月のリーディングに引き続き出ているというのも、重要なメッセージであるというのと同時に、どんなに聞き流しても繰り返し現れてくるメッセージということで、その先に繁栄なんてあるはずがないとか、何かを始めたとしても、人生が良い方向に変わるはずはないとか、そういうネガティブな思いを抱いている方もいるのかなって思ったんですが、そういう場合は、どんなに聞き流しても、このカードが何回も出続けてくるように、何回も何回も繰り返し同じメッセージが出てくる。それはこのリーディングに限ったことではなく、例えばなんとなく開いたウェブサイトとか、本やテレビとか、別の媒体を通しても、同じメッセージを目にする、耳にする。そしてそれがまた来た。また同じメッセージを見た。また同じことを聞いた。という経験が、あなたを次のステージに運ぶきっかけになっていくという場合もあると思います。内側から外側からいろいろな気づきがあると思うんですけれども、外側からある場合は、こちらにダークマンのカードが出ておりまして、ダークヘアの男性がキーパーソンになる。例えばあなたに新しいお仕事を依頼してくる人、新しい勉強の場で出会っていく人、何か新しいこととつながっていると思うんですけれども、あなたの中に眠っている可能性に気づかせてくれる人でもあり、普通の日常の会話を通して、とても良いアドバイスをくれる人でもあると思います。このソードの8には、岸を見失う勇気を持てないなら、決して海を渡ることはできないという意味の言葉が書かれてるんですが、この時は外側からやってくるメッセージ、そして内側からのメッセージ、自分でこういうことをしたい、こういうことができるということに気づくことによっ
、自然と勇気を持って船出することができる。それは今いるところ、今の環境から離れるということもあるかもしれないんですが、場所は変わっても変わらなくても、この新しいことを始めることによって、勇気を持って新しい人生に船出をすることができる。あなたの愛が才能が豊かさを生み出していくステージが始まっていくと言われていますので、繰り返し現れているメッセージ、そしてあなたの内なる声に耳を傾けていただいて、繁栄があなたを待っている新しいステージに船出していただきたいなと思いました。それでは5月16日から31日までの獅子座さんのリーディング以上でございます。ご視聴いただきましてありがとうございました。